お前飲みすぎなのだ。みんなこの頭を怖がるで。お前いろんなものが作れるのだ。お前双子のおばあちゃんってことで、みんな元気かな？元気！目標だけ立てて満足してるかい？してます！計画だけ立ててやった気になってるかい？なってます！それでは今週も目立ちたがり屋のゴミ箱をひっくり返してみましょう。名もなき丘の名もなき花たち、誰のために枯れてゆくのだろう。それは世の中は争い事があったとき、このエスタインが現れて、エスタインの S って何でしょうね。決まってるじゃない、出家の S ですや。イラストレーターの大橋茂信です。はい、やっぱりお坊さん。この銃を撃った時に虹が出るんです。虹を見てみんなが微笑むことができたらなということで。お説教ありがとう、お坊さん。だからもしあなたがまあやる気があるんであれば、作家の道までね勉強してみるのもいいかなと。でもね、気をつけなさいよ。声、あなた小さな声がいつもあなたを呼んでるのを知ってますか？よく耳を澄ましてごらんなさい。子供の声で、おいでおいで、老婆の声で、おいでおいで。あなたが死ぬまでずっと呼び続けている。さあ早く言っておあげなさい。さあ、よーくなるよーくなるよーくなるよ。はこんばんは、ドイツ三本です。ドイツ人です。亡霊やってます。今日はここ豊島区池袋びっくりガード、このガード下の歩道を歩くとき、亡霊車があなたに激突、体を突き抜けるという。今日のご紹介グッズはこれ、細めメガネ。キツネ目の男発見。どうだいみんな、具合悪くなっちゃうだろ。はい。よし、ところでみんな、誰が誰だかわからないから、今更ながら自己紹介をしようじゃないか。うい、宮本です。趣味は拾い食い、特技はカツラを見分けることです。よろずです。趣味はカキ泥棒、特技は段ボールでお家を作ることです。中タレント、皆さん、こんなみんなをよろしく。ルーン、今週はジャンジ荒木純さんの部屋です。ここはですね、西荻窪もしくは吉祥寺から歩くとかなりたくさんあるところなんですけど、エッチな方
デラックがいっぱいかかってるのから推測すると、わかった、この部屋に住んでるのは女装好きの変態親父。ポップダンサーのジャンジ荒木純です。出た、かぶり物がとても好きなんですけれども、これはショーで使った、作りました、ミラーボールでございます。おい、何してんだ、おほら、ドライフ投げつけんな、こら、怖いよ、誰か早く私たちを助けて。よいこっち劇場、君を白目ふさい君をのバカ。バカとはなんだ、このバカ、もう顔も見たくないわよ。それはこっちのセリフだ。どうしたんですか、泣いてるんですか。私、阿長会にいます、あなたの味方です。あ、いいんです、この人と喧嘩しただけですから。はあ、こいつ、白身、悪かった、俺が言い過ぎたよ。おおおお、いるんだよな、こういう人。もう大丈夫です。週刊スキャンダラのパパラッチさんが。パパラッチさん、最近スクープがなくて会社クビになりそうだって言ってたわ。大変だな、何か差し入れでもしてあげようか。そうね、パパラッチさん。おう、エクチさん、これ差し入れです、どうぞ。え、本当嬉しいね。どうぞどうぞ。ところで今日は何を追ってるんですか。見出しはトップアイドル、アフロナミコシの恋はダンスダンスダンスさ。大ネタですね。あ、本物のアフロナミコシ。こりゃスクープだ。しまった、後手を踏んだか。よし、追跡だ。待って、君よ。おい、バカンブルー、君よ。もらった。こんばんは、カルトアイドル、さよこです。私のバックバンドを探せ。ヒロの客は2人だけ。アナーキーなギターに乗せたやけっぱちの酔いどれラップ、酒とノイズと絶望に満ちた八方塞がりの人生賛歌。ヒロの客は2人だけ。そんな彼らの演奏をじっと見つめる人影が。こっちが辛くなるよ。あれ、でもなんだか楽しそう。ひどいよ、バンド発見か。だからってキスを迫るな、キスを。なかなか悪くない演奏だったわね。あんたたちやる気があるんだったら私のバックバンドをやってみない。さよこの飽くなき挑戦は続く。ああ、伊原秀和丸薬庫スーパーでござります。今日はスペシャルなお友達、セニョールド大根ザマス。イエーイ、この二人で可愛いもの探検に行ってまいります。行くザマスよ。ドラゴー、あー、しゃがりしゃがり。ね、今ね、可愛いものをね探してるの。うん、なんか可愛いなって思う。ちなみになんか見して見して。あ、ピンク。ピンク、うん、色が可愛いね。ピンク。これすごい。しかも後ろから見てる。見てる。ああ、次だ。これはちょっと匂いますね。匂います。ドビュッシーですか。違います。行ってみましょう。行ってくるわい。女スパイ小巻き。ゴー。ほら、これすっごい可愛くない。可愛い。ほら、もうこれでお正月バージョン。ちんとんしゃ、600円で正月気分ってよくない。最新のグッチって感じ。本当かよ。こんなのもあるです。またぴったりすごいいい感じ。いい感じ。松たか子みたいな。これエビに着せちゃおうか。どう、うちのおばさんに似てる。ちゃんちゃんとか、ちゃんちゃん、せんべい食べとか。このハッチ、ハッチかわいいじゃん。このなんかこれ、これ、あ、かわいい。ほら、もうこれは言語道断ね。もうこれはかわいい。全員一です、うん、認定グッズ、決定ねー。かわいい。
ということで今週の授業はここまで。何か質問のある者はいるかな。はい。なんだいバターちゃん。あとねドクター中松さんでおっとにゃー。それではいつものやついきましょう。1、2、3。危ないおじさんが多すぎる。だーよいこっちグッズプレゼント。かわいいよいこっちグッズがついに完成。それを記念して今回はその一部を皆さんにプレゼントします。今週のよいこっちグッズはフォトアルバム、よいこっちスタンプ、携帯電話用ストラップ。ご覧のグッズをそれぞれ1名様にプレゼントします。ご希望の方は住所、氏名、年齢、職業を明記してこちらの宛先まで。お待ちしてます。よいこっちホームページには今日も楽しい情報が満載。どんどんアクセスしてくださいね。宮本よるずバターちゃんの人形やよいこっちグッズが買えるショップが近日オープン。乞うご期待。宿題やらずに羊を襲う世の中。へいへいボンボン世の中。へいへいボンボン膨らみ出したら